はい、ラピッ TV です。本日はね、火星で見つけた不思議な場所シリーズ、キュリオシティが2021年4月6日11時45分29分に撮影した最新のソル45ワトソンカメラの映像を皆さんと一緒に見ていきたいと思います。不思議なもの、 UFO らしき未確認飛行物体がキュリオシティを見つめております。これは果たして火星のね、生命体、知的生命体がキュリオシティを監視しているのでしょうか。さて、その写真をお見せします。はい、これですね、撮影したものです。1つ2つ、またね、拡大すると小さくいろんなのが見えてきますけど、これとかこれですね、そしてこれ、さらに拡大したものがこれです。これが、まあ、キュリオシティとなります。火星探査車のこれがボディです。カメラで捉えているのはこれですね。まず一つこれ、そして次の写真これです。別の角度から見た写真でここに写っております。未確認飛行物体と言っておきます。これですね。そしてこれ、拡大したものです。ここにも映ってます。ここにもありますね。これはまあちょっとカメラのノイズかなとも思いますけど、ここにもたくさん無数によく見るといますね。これが一番近いショットですね。まあ、これはゴミですね。だから果たしてカメラについているこの粉塵って言いますかね、ゴミが見えているのかなと思うようなところもありますが、まあ角度を変えますとね、不思議なんですよ。こことかこことかにも現れてますね。まあ、これはノイズでしょう。これは先ほどのやつです。で、地平線があって、ここに、そしてここ、こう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 、たくさんね、まあ、ノイズかとも思いますけど、こういうふうにはっきりとしたものが、この2つがよく写っております。あなたはどうお思いですか。このキュリオシティの横に写ってる先ほどのものがこれです。まあ、大きさがねちょっとわからないのがね、比較するものがないんで、ちょっとスケール的にはわかりませんが、ここにもなんかぼやっと写っておりますよね。なんか丸い物体みたいなのが。そしてこれです。はい、拡大したものです。1つ2つですね。で、この詳細な写真、ソル45のリンク貼っときますので、あなたもダウンロードしてね、この写真見ることできますので、ぜひ見てみてください。下の概要欄にこの火星探査機ソル45のリンク貼っときますので、すぐ見れるようにしときますので、ぜひこの写真見てみてください。これですね。そしてこれが今話題の火星で初めて飛行に成功した、まあ飛び上がる探査車という名前を忘れましたけどね、そういったものになります。ではもう一度スライドショーで全てお見せします。ではどうぞ。
はい、そういったわけで見てきました火星の不思議な場所、2021年4月6日11時45分29秒に撮影された写真からお送りしました。ソル45ワトソンカメラの撮影したものとなります。ぜひ皆さんもこのリンク貼っておきますので、ぜひこれが何なのかコメントください。火星で見つけた不思議な場所、未確認飛行物体が写っているものを今日はご紹介しました。また良い情報があったらご紹介したいと思います。ではまたです。さようなら。